セントパンクレアス駅に着きましたね。久しぶりにユーロスタイに見ました。もうストリートピアノすごくいいですね。本当にもう文化になりつつありますね。カルチャーになりつつありますね。いやクリスマスかな。これチョコレートなんだよね。いやエネルギーほんとひどくて、想像はしてたけどやっぱりかっていう感じで、もうイギリスかな、ロンドンかな、自由が全くないエネルギーですね。どうしたいかな、ここの国の人たちはね。どうするかね。どうしたいかな。また期待の新星が出てくることでしょうね。この世の中を置き換えていくようなね。